韓国が技術的な情報が多いのと、それに伴ってチェジュ島がクリプトバレー目指して頑張っていますよというところで、あとはまあシリア関連とかがもうなんかカオス感漂ってもう本当パナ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 いよね。それに EOS DApps 関連のニュースもまあ出てくるなというタイミングで出てきて、あとはダークハッカーウェブサイトのそれが果たして価格相場に影響を受けたのはどうなのかというところで、はい、2019年1月21日本日ピックアップしたニュースの紹介。まずは韓国科学技術情報が国内 AI ベンチャー企業の競争力を高めるために昨年構築した AI イノベーションハブを拡大構築するために今年310ウォン投資いたしますよって。昨年の規模が約93億ウォンですからザクッと3倍ですね。去年は韓国語質問解析、音声処理などAPI14 種類を開放したのに続いて今年は対話処理、発音評価など14種類を追加でリリースする予定ですよと。4月頃 AI コンテスト開いて優秀20チーム選定してチーム別に1億6000万ウォンの研究費を支援する予定ですよと。もう韓国パないよねパないよねパないよねという感じで、はい、次いい加減テレグラムの報告記事を早く消すよという感じなんですけど、本日付の仮想通貨関連のニュースの中から1個ピックアップしたいのがビットトロントが公式ブログ通じて2月11日現地時間ですね、トロン TRX トークン保有者対象にした最初のエアドロップをスタートしますよ。エアドロップを行うためのブロック高を、エアドロップを行うためのブロック高は660万でスナップショットを行いますと。で、今回のエアドロップでビットロント財団はすごい数字だな、108億9000万ビットロントトークン、数えるねこれめっちゃかかりましたよ。全流通数の約 1% ほどをエアドロップで配布する予定ですと発表しましたよと。やるな、ビットロントは絶対来るぜこれは。というのはバイナンスのローンチパッドで1月28日2月3がトークンセールで、その後約1週間後かで、トロン保有者はビットロントのエアドロップあるか、どうしてもあれだね、トロン保有っていうのがあるから必然的に相場高になる流れはあるのではと、はい、私は読んでいます。はい、では次、フォビグローバルの韓国バージョンフォビコリアが決済専門企業ダナルと戦略的株式投資締結とともにブロックチェーンベースの相互協力のための業務契約 MOU を締結しましたよと本日付に発表しました。ダナルはフォビコリアと協力してブロックチェーンベースの本人確認、海外送金、 QR コード決済など決済サービスをブロックチェーン利用した拡大する計画で、フォビコリア自体も海外進出を考えているからお互いの利害が一致したというところでしょうね。はい、では次、なんとなんとびっくりな数字でアラブ首長国連邦のハイパーループシステムが 1km あたり約2000万から4000万ドルの費用がかかるそうで、パーないよね俺は。しかしこのプロジェクトは8から5 15年で投資を回収できるとコメントしたそうで、なかなかポジったねって。アブダビドバイのイーロンマスクですね。はい、では次、シリア首都ダマスカスの検問所外で爆弾が爆発しましたよと。日曜日朝ラッシュアワーの爆風で、この記事時点では被害者がいたのかテロ行為なのかその他含めて明らかになっていませんと。はい、次、シリアのアフリンでバス爆発事件があり10人が亡くなって18人が負傷しましたと。記事時点では攻撃者は不明だそうで、もうカオス感漂うことばっかだよねこの言葉のニュース見ると大体そんな関連ばっかですもんね。はい、次、チリが今年4月から仮想通貨所得に対する課税をスタートを発表しましたよと。ただ正確な税率は発表されていませんと。チリ国税庁は仮想通貨を年間所得税申告書にその他の自己収入または第三所得に含むものに選別しましたとして、チリの個人所得税の基準値は 39.38% と。まあ各国取引が増えてきて活性になって関心度高まり、規制が必要ですよねという動きですよねというところで、はい、次、写真の通りダマスカスで爆発事件がありましたと。シリア報道機関はテロ行為であるとレポートして、テレビ局によると負傷者がいる一方数はまだ分かっていませんと。この記事を書いた時点ですね、まあ本当カオスだらけというか、毎日こんなことやってんなという感じ。はい、次、韓国チェジュ島はビッグデータ分析など情報技術分野に366ウォンを投資すると発表しましたよと。同時に公共パイロット公募においてブロックチェーンに基づく配電池循環管理システム事業がブロックチェーン公共パイロット事業として選定されましたと。こちらはその割り当けの中で360ウォンから8億ウォンが投入されていますと。なんか韓国本当胸熱なことばっかりやってますのよねというところで、はい、次、
きな草ニュースが続きますけど、シリア航空防御がダマスカスに対するイスラエルのミサイル攻撃を撃退しましたよ。このドンパチやっとるだけで生産効率が悪いということをなんか認識してないのかねって、まあ、報道したり言及する私も私ですけど、起こった事実としては目は背けられないですしね。こんなとこ住めないよというとこで、はい、次 CCN が拾ってきたニュースでリーク元はわからない一方、違法取引仲介のダークウェーブ、ドレッドで仮想通貨取引所のバイナンスやビットフェニックス、ポロニックス、ビットレックスなど大手取引所の顧客データが流出している可能性がありますよと。CCN が入手したデータベースによると、エクスプロイト DOT という名のハッカーが顧客確認KYC ですね。で、使われた文書のハックに成功した後、主張して、ハックした文書の中には ID カードや車のライセンスが入っていたそうで、100枚以上は10ドル。大量購入するとこれ割引適用されてパないよね。現在もダークウェーブ上に掲載されているそうで。で、この CCN が連絡したとされるサイバーセキュリティの専門家は、購入者とコンタクトに成功して、要はあれですね、購入者だから買い取ったこのダークウェーブに流れてハックした大手取引所の文書の中には顧客の顔、要は海外、日本人が海外取引所に登録してもライセンスカード、要は免許証とかパスポートの顔写真はどれかは登録するんですよ。それをしないと1日の取引を制限がかかる。その中でバイナンスという文字を確認したそうで、だからバイナンスの顧客データがまあ流出したっていうのは、これは言いたいんじゃないのっていうところで、まあそれが今日か今日っすね、下落につながったっていう可能性もあるかもしれんけど、まあそれだけではあれですよね。まあバイナンスは黙ってないから何かしらの手は打つと思いますよ。はい、では次、 EOS DApps 関連で、まあおなじみ中国セキュリティブロックチェーンペックシールドが、偽物の EOS を使って EOS ギャンブル DApps の iDice ファンゲームへの攻撃を確認しましたよと。ハッカーは EOS をビットフェニックスに移してゲームをシャットダウンしたそうで、ペックシールドはスマートコントラクトスタートする前に必要な全てのセキュリティテストを実施するよう開発者へ進めましたよとして締めています。相変わらずヨスタップスもなんか多いよねということで、はいはい、次、アフリカ西部マリで PKO 国連平和維持活動の拠点が攻撃されて10人が亡くなり25人が負傷しましたよと。ハックかテロドンパチか、本当になんか絶え間ないことばっかりやってるというか、その技術をなんか他のとこに向けろよという感じで、はい、次、この前日本に規制のサンドボックスの仮想通貨関連の承認を得たクリプトカレージが、仮想通貨と法定通貨トークンの同時決済サービスのパイロットをスタートすると発表しましたよ。プレスリリース元のこっちを出した方がいいですね。意外に日本も規制のサンドボックスでこういうのあっさり承認するってことはやるじゃんっていう感じで、韓国でもまあいろんななんか無理そうなサービスも結構承認されつつあって、どこまで規制緩和して開発していけるのか興味ありますよねっていう感じで、はい、次、これめっちゃウケるけど冗談じゃなくて本気なニュースで、台湾インテリジェントロボットTIRC、 頭文字の略ですが、マカオでカジノ用にカスタマイズしたヒューマノイドバカラディーラーロボット、まあ、要はソフィアと同じくカジノでバカラのディーラーするロボットを開発したと発表しましたよ。そうきますかという感じでバカラのディーラーがロボットになると、それもなんかハックされてなんかめちゃくちゃ得られたりするんかね恐ろしいことが起こりそうですね。はい、ではオーラス、モビリティブロックチェーンのエムブルが車両呼び出しサービスタダをベトナムにリリースすると明らかにしましたよ。ただのベトナム進出はシンガポール、カンボジアに続いて3番目ですね。まあ中心になったカカオの相乗りとかじゃないですけど、ここら辺のタクシーサービスもブロックチェーンなんか含めて技術の統合というのは少しずつ進んでいくんでしょうねというのが、今年のなんか1月の初頭から見えるような流れですけどね。はい、そんな感じで、まあ週始めニュースが少ないと思われた月曜日で、まあまあまあこんな感じにありまして、まあやはり韓国が技術的な情報は多いのと、それに伴ってチェル島がクリプトバレー目指して頑張っていますよというところ、あとはまあシリア関連とかがもうなんかカオス感漂って、もうほんとパナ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 いよね。それに EOS DApps 関連のニュースもまあ出てくるなというタイミングで出てきて、あとはダークハッカーウェブサイトのそれが果たして価格相場に影響を受けたのはどうなのかというところで、まあ気もせない毎日ということで、本当に技術情報は楽しく、特にブロックチェーン、AI、3D プリンター、ドローン、その他諸々なんか含めて毎日着々と進んでいますよというところで、はい、そんな感じで以上2019年1月21日本日ピックアップしたニュースの紹介でした。そんな感じで終わり。